一つだけいいかい。私自身はそれほど重要ではないと言ったが、私の死が無意味なわけではない。私は幸運なことに鬼殺隊、つまり私が死ねば今まで以上に鬼殺隊の士気が上がる。話は終わりだな。ああ、ありがとう無惨。Фотография твоя горят воспоминания.